いいね。同じ方向。かわいい。超かわいい。
よう気づいたね。はい。ストレス巻き。そこを瞬間的に入る。
まったか、コタくん。コタちゃん。してちょっとこの辺まで戻ってきて琵琶湖が開きました。まあ、そういうこともあるよね。コタくんではありません。かわいい顔。大丈夫か、コタくん。